さて、今回は追加シナリオ1のレベル4シナリオ。ああ、ジョセフィーヌは今いずこ。をやっていきますよ。ペンタワの東に位置するケメケメ王国に、一人の美しい王女がおりました。名前はマーベラ。兄弟のいないマーベラ王女はペットの犬、ジョセフィーヌをまるで、妹のように可愛がっておりました。何しろ、遊ぶ時だけではなく、食事はもちろん、寝る時だって一緒。それどころかお風呂にも一緒に入るほどの可愛がり方だったのです。ところがジョセフィーヌはお城の生活にちょっぴり飽きていたのでしょう。王女と共にちょっと散歩に出た時に、パッと駆け出してしまったのです。しかもジョセフィーヌが駆け込んだところは、これまで誰も入ったことのない。城の地下のダンジョンではありませんか?さあ大変です。城にいる兵士全員総出でダンジョンの地図を作りながらの捜索が続きましたが、数日経ってもジョセフィーヌは見つかりません。このままでは拉致が開かないと思った王女は、ついに捜査リアンを呼ぶことにしたのです。犬探しのために。え、ダンジョンで犬探し?これは勇ましき勇者様よくぞこの洞窟まで来てくださいました。私はケメケメ王国の王女マーベラです。どうか、私の話を聞いてくださいませ。私の可愛がっていたペットのジョセフィーヌがこの洞窟に迷い込み、戻ってこなくなってしまったのです。兵士たちに探させてはいるのですが、まだ見つかっていません。どうかあなた様も私のジョセフィーヌを探してくださいませ。この私の手袋を持ってお行きなさい。ジョセフィーヌは、きっと私の匂いを嗅ぎつけて出てくるでしょう。王女の手袋を貸してもらった。この辺の洞窟の地図をお見せしましょうか?地図が見れるんだ。かなり大雑把っぽいですが。多分近づけば、ジョセフィーヌは寄ってくるんだよね。では、勇者様、くれぐれもジョセフィーヌのことをよろしくお願いします。マップを見せてくれたとはいえ、やっぱり迷路は複雑。あ!そこの祠に、怪しい魔導士がいて話しかけたら、いきなり攻撃してきたんだ。そんな危ないやつが。俺は怪我をして動けない地上には、傷によく効く薬草があるというが、こんなところでは、手に入らんだろうな。これは、探して持ってくる流れ。これは?水が凍りついているんじゃないですか?ああ、表面が凍っているんだ。ここっていけるよね?氷が壊れないとダメですね。あの魚みたいなのが、壊してるっぽいんだよね。お、開いた。ここはコウモリか。宝箱の中から古の金貨を見つけました。何に使うんだろう。ここの岩壁は何か怪しいな。なんかふわっとした感想。あれ誰かいる?おや、誰だい?あんたまさかジョセフィーヌとかいう犬を探しているのかい?たかが犬一匹のために、こんなところまで来ると鼻ほっほっほ。っていうか下にいるのその犬じゃない?あ、すまん。怒らんでくれわしは、商人のドンコサックというもんじゃ。昔、山賊がこの洞窟に宝を隠したという噂を聞いてきたのじゃ。こうして、やっとの思いで山賊のアジトを見つけ出したんじゃが。ここ、アジトの跡だったんだ。お宝なんぞどうこにもないんじゃこれが。どうじゃね。わしが苦労して描いたこの辺の洞窟の地図を見てみんかね。まあ今はいいかな。そんなことより。それじゃあ達者で亡きつけていけよ。やっぱり、この犬だよね。どっかで合流できないかな。
あ、いける？あ、あの犬はもしやジョセフィーヌじゃないか？うわっ！落盤だ。塞がれた。簡単にはいかないか？巨大な縦穴の中央に小さな亀裂がある。あそこに何かを刺して足場にすれば上の方に行くことができるぞ。何かって？あれもしかして石化？石像？いや、これは石化した人だ。そのそばの壁にはこのような文字が刻んであった。俺は山賊のジョニー・ザ・キッド。後から来る者のために警告する。この先にいる黒ずきんをかぶった野郎は危険だ。突然アジトに現れて仲間やお頭を殺していきやがった。俺ももう城の地下に山賊いたり変な魔導士いたり、大丈夫？あいつじゃない？危険と言われたけど。むむ、向こうに黒ずきんをかぶった怪しげな男が立っているぞ。俺様は魔導士ゲルフス様の子分、その名も黒ずきんのバンブーだ。ここを通すわけにはいかん。石になって死ぬがよい。え、どうしよう。倒せないのかな。あ、石化しちゃいましたね。改めてやり直し。さて、戻ってきたけど違うところ探してみよう。宝箱の中から銀の十字架を見つけました。銀の十字架？わからなくて調べたんだけど、この黒ずきん、十字架が苦手らしい。銀の十字架をかざしたするとバンブーはビクッとし、ひるみ始めた。アン逃げた。正体は悪魔か何か？バンブーは落盤の下敷きになって死んだ。あれ、あっけない。宝箱の中から悪魔の紋章を見つけました。悪魔の紋章？何に使うんだろう？銀の十字架を壁に引っ掛けた。え、それを足場にしちゃうの？ロープが上から垂れてきた。なんでロープが？わあ、なんだ、お前は？あなたがロープを下ろしてくれたんですか？わしはベオグラードコサック商人じゃ。兄貴のドンがこの洞窟に宝を探しに入ったきり出てこないんだ。心配になって探しに行こうとしているところさ。そうだ、あんたもし地下で兄貴に会ったらこう伝えてくれ。いい加減な噂話を鵜呑みにして危険を犯すのはやめろって。この山道を行くなら毒虫に気をつけろよ。うわ、毒か。まあ毒食らうよね。やあ、こんにちは。オイラは冒険家のピエール・ロックウッドさ。ある言い伝えによると神の使いと言われるラッキードラゴンの落とした水晶玉がこの地に眠っているって言うんだ。水晶玉には悪を見通す力があるそうだ。この辺に埋まっているような気がして掘っているのさ。え、気がするだけで掘るのは無謀じゃない？おや、あんたの持っているのはもしかしたら古の金貨じゃないか。こいつは相当な値打ち物なんだぜ。よし、これと傷薬を交換してやろう。古の金貨を渡しました。傷薬をもらいました。確かに傷薬は必要だけど、これぼったくられてるような。とりあえず傷薬を持って行ってあげようか。この傷薬で怪我を治してください。傷薬を渡しました。おお、ありがとう。これでいくらか楽になるよ。話によれば山賊がドラゴンの水晶玉をどこかに隠したという。あれさえあれば魔導士の正体がわかるはずだ。水晶玉を探すのならこのツルハシを貸してあげよう。ツルハシをもらいました。水晶玉がそんな効果があるの何で知ってるんだろう。まあツルハシを使うのって多分あそこだよね。その前に悪魔の紋章を手放しておいてくださいね。ん？ああ、さっきの悪を見通すってそういうことか。悪魔の紋章を宝箱の中に入れた。ツルハシで岩壁を崩した。崩れた岩の中からドラゴンの水晶を手に入れました。あとは魔導士って人についてかな。わしの名は暗闇の魔導士ゲルフス。わしの安らぎの地を荒らす者は許さぬ、出て行け。と言ってもここ城の地下のダンジョンだから勝手に住み着いてるよね。なん、犬を見なかったかだと？知らんなぁ。わしは犬が嫌いなのだ。そんなもの見たくもない。ドラゴンの水晶をかざした。わぁ、な、何をする、やめろ。その水晶をわしに見せるな。あ、やっぱり苦手なんだ。ボス戦だね。うわ、ミミズ。地道にパーツを倒していけばいいんだろうけど。
かなかこっち来てくれない。よし。あとはジョセフィーヌだけど、ツルハシあるから、あの壁壊せるよね。ツルハシで落盤を崩した。いた。あ、仲間になってる。おお、ジョセフィーヌ、生きていたのね。よかった。ジョセフィーヌを助けてくれて本当にありがとう。あなた様のことは決して忘れませんわね、ジョセフィーヌ。ワンワン、これボス前にジョセフィーヌと合流してたら一緒にボス戦だったよね。確かに殺してしまう可能性ありますね。よし、クリアだね。アイテム一杯で受け取れないんだよね。ちょっと整理しないと。さて、これで追加シナリオ1のシナリオもあと1つですね。まあ追加シナリオ1が最後なだけで、まだまだシナリオはあるけどね。それでは次の動画でまたお会いしましょう。またね。